おはようございます。今朝の7時です。今日は小学生ギャルのママの朝に密着っていうことで、朝のモーニングルーティンを撮っていきたいと思います。今日朝起きたら、まず洗顔とか歯磨きとか化粧水とか、まあ、いろいろ朝の準備していくんですけど、使ってる洗顔とか紹介していきたいんですけど、私が使ってる洗顔はこのマジョールっていうので、これは美容サロンとかで購入してます。これクレンジングもいけるんですけど、だから夜とか朝とかに使ってるって感じです。終わったらこのバイブルっていう化粧水、これオールインワンなんで1本でいけるんで、基本これしてます。子供たちを起こしていきたいと思います。起きや、もう7時10分やで。あ、お姉ちゃんはすぐ、いつも割と起きます。ノア、起きや。ノアは朝が弱いので、いつもすぐには起きません。起き方はいつも癖が強いです。ノア、おはよう。おはよう。怒って。起きたから歯磨きしていきたいと思います。眠い、まだ。バイバーイ。朝ごはんの準備をしていきたいと思うんですけど、前日にスーパー行ったりとかして、各自好きなもの買って各自食べてるっていう感じなんですけど、だからあんまり朝から料理とかは全然しないんですけど、作るとしてもノアがおにぎり食べたいって言った時とかぐらいおにぎり作るぐらいで、ノアピのお姉ちゃんが料理教室に通ってるんですけど、前日になんかパン作ってきてくれたりしたら、それを家族で食べてるっていう感じです。昨日パンコースでパンを作ってきてくれたので、これを食べていきたいと思います。いただきます。どうですか、お姉ちゃんが作ってくれたパン。美味しいです。何味？いちごとチョコの味。今日の髪型じゃん。ストレートでいい。ヤミー。これドンキで買ってくれました。100円でした。100円やった。お、ママ今日学校でさ、うん、服のテスト、いいんしかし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 、いや、でも同じこと言ってるかもしれない。次4の何じゃん。カラコンはこのゆうちゃみちゃんのこのカラコンと、伊藤ももちゃんのこのカラコンを愛用してます。今日はゆうちゃみちゃんのカラコンにしました。ではこれでメイク完成です。もう用意が完璧にできたから、各自自分タイムです。ノアはこうやってなんかエクの雑誌見たり、エクの YouTube 見たり、 TikTok とかインスタ見たりしたりしてます。あ、ママまだ時間さ、学校のさ時間あるから、それはやらなあかん。ノアの筆箱はこんな感じです。ユニコーンの筆箱、ギャルがそろばんしてます。てかもうすぐ行かない、なんかそろばんあるか。ノアの学校行く子ではジェブラのズボンとピンクの服です。こんな感じです。めっちゃギャル、ギャル。バイバーイ。はい、確認して今日音楽やろ。はい、音楽本だけでいい。ピアニカいいじゃん、ピアニカ好きで。じゃあ行ってくるわ。行ってらっしゃい。今日は仕事あるんですけど、そろばん教室を運営してて、講師もしてるんで、そろばん教室は基本生徒が小学生の子なので、学校終わってからの時間に、授業になるから、午前中とかは割と事務作業してたり、事務作業とかない時は友達とランチ行ったり遊びに行ったりしたりしてます。以上、小学生ギャルのママのモーニングルーティンでした。せーの、バイバーイ。おはようございます。小学生ギャルララのママのゆうなです。ちなみに今7時前です。
うちは2人ともいつもギリギリで急いで起こして準備していきたいと思います。おはよう。歯磨いたら気がよくね。全ての準備がマイペースなララは、うがいも髪の毛を結べばいいのに、ママにこうやって持たせて、ママ髪持ってって言うんだよね。遊ばないで、急いで。本当に遅刻しちゃう。なら洗顔歯ブラシに10分ぐらいかけます。スキンケアはハトムギ化粧水とこの乳液を塗っていきます。歯磨きと洗顔が終わったので朝ごはんの準備をします。ララはパンしか食べないので、いつも食パンにヌテラを塗って出してます。フルーツがあるときはフルーツを出すんですけど、みかんがあったのでみかんを切って出そうと思います。ララがご飯を食べてる間はうちはメイクしたり着替えたりして、ララはご飯が食べ終わったら前髪セットをしに行くので、前髪セットが終わり次第髪型をセットします。まだ着替えてないの？ララの学校は指定の制服なので制服で学校行きます。ララが朝ごはんを食べてる間にうちはコーヒーを飲みながら、ララをせかしながらメイクします。じゃあ急いで食べて準備していこう。はい、大事にします。アイロンを温めてる間にこれやります。前髪の仕分けがつきません。前髪の仕分けって言わんで、耳にかけると短いやつが出てくるから分かりやすいです。どう？いいから。よし、じゃあここメイクします。朝から余裕持っていける日ってさ、1年にさ2回ぐらいだよね。本当にメイク終わりました。終わりました。国語ない。国語ないの？なんか教科書ないよ。あった。入れてもじゃあいってらっしゃい、うん、はい、行っていいよ。バイバイ。以上、小学生ギャルママのモーニングルーティンでした。でした。よかったらグッドボタンとチャンネル登録してね。してね。バイバーイ。